行動がでは今法人化して、まあ、いわゆるカンボジアだとかウガンダっていうところで、はい、まあ、映画制作っていうところも含めてされてると思うんで、はい、その部分もお話をお伺いしようかなと思ってます。ありがとうございます。法人のお名前をお聞きしてもいいですか。はい、株式会社オークンフィルムズです。オークンフィルムズ、はい、僕めちゃくちゃ気になったことがあって、はい、さっき僕予告編とか見てた時にオークンっていう、はいはい、それってカンボジア語ですか。カンボジアの言葉でありがとう。あ、ですよね。自分の原点とか、はい、立ち上った時に、はい、やっぱカンボジアの出来事がすごい背中を押してくれてたんで、はい、あの時もらった気持ちに感謝を込めてっていうのを、はい、オークンと自分の周りの仲間とかにも感謝を忘れずにいようっていうので、ありがとうっていう、うん、自分の戒めみたいなのあるんですけどね。はいはいはい、感謝を忘れるなよっていう、はいはいはい、株式会社ありがとうでもよかったんですけどね。具体的には今何やってるんですか。基本的には変わんないですか。基本的にはフリーランスの時と変わらず映像制作をやりつつ、でも結局まだ代表一人なんですよね。あ、そうなんですね。でも業務委託で、映像チームとかは仲間にこう振ったりしたんですけど、社員として自分しかいないです。まあでも去年から法人化しちゃうんですもんね、はい、で会社のコンセプトもやっと固まってきてみたんです、うん、どんなコンセプトなんですか今。映像で人のきっかけを作るってところに行ってきました、はいはいはい、世の中にもこう映像をいろんな手段で使う人いるんですよ。エンタメでもう楽しませる映像とか、うん、そういうのも大事なんですけど、はい、自分は映像として何をしたいかって思った時に人の背中を押すようなことをしたいと。こういうこと、ね、例えば会社紹介一本にしても、はい、新卒採用を入れるための映像にしようっていうコンセプトあるんですけど、やっぱりこれから会社入ってくる子が見た時に自分この会社で働きたいっていう心に火をつけるものにしたいとか、うんうん、あと逆に社員の人、働いてる社員の方がその会社紹介を見た時にうちの会社ってすげえな、より自分が働くことへの意義を持たせたいっていう気持ちを込めたりとかしますね、はいはいはい、やっぱ一つの映像に対してもやっぱり意味を込めて、そこにメッセージとかコンセプトすごい大事にしますね。あ、やっぱそうなんですね。ちなみにその中で、はい、さっきあのカンボジアとかウガンダっていうワードとかも出てきたじゃないですか、はい、それは どういうところに入っていくんですか。カンボジアとウガンダだったのはドキュメンタリー映画ですね、はい、あ、ドキュメンタリー映画なんですか。それ誰かに依頼してるっていう感じなんですか。もう自分が作りたいから。マジ映画を自分で作るんですか。まあでもクリエイターさん結構多いですね。クリエイターさんっていうのはカンボジアとかウガンダっていうのをベースに映画を作ってる方が多いと思います。はい、あんまり見ないですね。あ、世の中のクリエイターさんでやっぱみんななんでフリーでやってるかっていうと、やっぱ作品を作りたい人とか。あ、そういうこと多いですね。自分のこう表現したい人が多いですね、はいはいはい、だから制作会社入ってないんですよね。言ってしまえばこう制作会社入ると自分の作品なんか作ってる時間がないんですよ。あ、そういうことですね。依頼を受けてそれに対して淡々こなしてみたいな。そうそう、基本的に KO とかなんで。なるほど。ちなみにそれは何がきっかけでそれ作ろうになったんですか。カンボジアの映画はそのカンボジアの学校建設してる時に、あの国って学校がなんでないんだろうってやったら、まあ、やっぱ内戦の影響が強かったりして、その内戦の影響で目に見えて残っているものが結構地雷だったり、興味がすごいあって、はいはい、やっぱカンボジアすごい自分がこういろいろもらった国なんで、いろんな人の話聞いたり資料を見てる時に、はい、カンボジアで20年以上地雷除去をやっている日本人の方がいるってことを聞いて、はい、そんなんいるんですね。めちゃくちゃ会いたい。いや、まあ、でしょうね。高山さんって方ね。はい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 、もともと自衛官やってた人、はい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 、そのすぐ退官した後からすぐカンボジアに行って、この国を自分の生涯かけて良くしたいって、うん、地雷除去のノウハウを教えてもう20年以上やってる方。あ、そうなんですね。え、じゃあその方に会いに行くわけじゃないですか。はい、その時からもう映画を作ろうと思ってたんですか。思ってました。あ、そうなんだ。で、花村さんに映画撮らせてくださいって、はいはい、好きなのやっていいよって。おー、すごいな。実際にタサエン地区っていうタイの国境の方に行った結構西寄りのところに、はい、IMCCD さんっていう団体なんですけど、はい、の拠点があって、はい、そこにちょっとお邪魔して、一緒に地雷原行ったりとか、あと村の人のお話聞きに行ったりとか、あと高山さんの活動をちょっと撮影させてもらったりっていうことをやりました、うんうんうん、なるほど。実際それ作ったのドキュメンタリー映画ですか。ドキュメンタリーですね。あ、そうなんだ。え、ちなみにそれを何時間ぐらい撮ってどれぐらいの時間の映画ができるんですか。その時は逆に短期集中で行こうと思って、はい、実際撮影したの多分1週間弱ぐらいですね。1週間なんですね。高山さんの撮影したの。1週間で何時間ぐらいのやつが作れるんですか。1時間ものにしました。1週間撮って1時間にするんですね。めちゃくちゃ大変じゃないですか。結構でもドキュメンタリーでも自分は結構構成とかを組んでいく派なんで、うんうん、じゃあもともとこういう構成で映画を作る、じゃあそれに必要な情報をずっと撮影するみたいな。あと現地で起こるだろうことだったり自分の知らないことが出てくるんで、うんうん、そこも映画の要素として入れようとか。自分で作る映画ってどれくらいの金額かかるものなんですか。カンボジアの
その映画に関しては本当渡航費と滞在費だけでやる、うん、あ、そうなんですね。編集も撮影も自分なんでカメラマンとか呼んでないんで。実際それってもう映画化して今見れるんですか、ね、あ、そうです。最初は自主映画でやって、でもあのいろんな映画祭とか出していたら、うんうん、配給会社さんがうちで映画配給しようっていうことを言ってくださって、はい、ちっちゃい映画館なんですけど4巻ぐらいですかね、映画を流してもらって。じゃあ実際に映画館で見れたってことですか。劇場公開という形で。すげえ。いただいて、いや、めちゃめちゃこう数巻ですけどね。いやいや、初めての経験だったんでめちゃくちゃ楽しかったですね。行きたいっすよねまあでも半年ぐらいで終わっちゃったんでいやでもそういう経験がもともとフリーランスでやってた方でやるってなかなかないですもんね、はい、なかなかないですね。面白い。周りに驚かれましたね。え、ちなみに何ていう映画。地雷時々僕です。なるほど。タイトルもそんなになんか深い意味はないんですよね。なんかパッと目を引くタイトルとか、うん、みんななんだろうこれって思うタイトルにしたいっていうのがすごいあって、時々って意味が結構面白かったんですよね。なんか日本だと本当時々ってサムタイムズみたいなやつですけど、はい、でもよく調べると深い意味があって、うんうん、たまにの時もあればいつもっていう意味も含んだりするんですよ、時々って、はい、そこをなんかこの地雷言の時に感じたんですよね、うんうん、なんか彼らで時々地雷を意識したりもするし、うん、毎日一緒にそばにいたりするし、そういうちょっとしたニュアンスを込めたくて。考え方がすごいこんな考えない。時々をさ、もうそこまで深掘りしたことも晴れ時々雨みたいな感じ。そう。で、そっからウガンダに繋がっていくのってどうやって繋がっていくんですか。カンボジアで地雷を時々僕やって劇場公開した後に、何かしらじゃあ次のアクションどうしようかなってなって、でも自分の中ではやっぱ世界のいろんなとこで映画を撮って現地のこといろんな人に伝えていきたいとか、あと映画見たことない子供たちにも映画見てもらいたいなみたいな気持ちがすごい強かったんで、世界のいろんなとこでやろうと、じゃあ次どこだろうってなった時にウガンダっていう国を紹介してきた人が3人ぐらいいて、うん、その3人は全員ウガンダの人だったんですか。ウガンダがウガンダ人ですよっていうマダムの方だったり協力隊で帰ってきましたみたいな方だったり、はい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 、あとこれからウガンダでちょっとビジネスやるんだよねみたいな人がいたり、はい、あ、すごっ。たまたまその次の国どこにしようってアンテナ張ってる時にそういうご縁で3連チャンで知り合って、皆さんに自分の話をするとウガンダで映画撮りなよと言われて、はい、あ、じゃあ行こうってなって。僕ウガンダに2年間いたんですけど、はいはいはい、ドキュメンタリー撮れるところあったかなあるか。まだプロット版しか撮ってないんですよ、はいはいはい、本編はこれからって時にやっぱりコロナでなかなか今間延びしちゃってて、はははプロット版って何ですか。取材しながら撮り立てたものを一旦作品にして、そういうことね。でインタビューメインで撮ったんですけどね、それはウガンダの人。ウガンダの人です。あの元少年兵の方、はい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 、5名ぐらい取材して。どうやって紹介してもらったんですか。旦那がウガンダ人ですよっていうマダムがうちの旦那の友達コーディネーターでつけてあげるよって言われてでその方が現地語、ルガンダ語か、まあ、アチュリの方だったんで、ね、いろんな言語喋れる、あと英語喋れる、日本語はって聞いたら、いや、無理って言われてでしょうねって思いながら、でその方に、まあ、ボディーガード兼通訳みたいな感じで1ヶ月ぐらい同行してもらって。でもウガンダで、じゃあまだ本編用みたいなのはまだ撮ってないですか。まだなんですよね。まだ今未完成の状態じゃないですか、はい、いつまでに完成させたいとかあるんですか。のんびりですねそっか、自主映画だからあ、そう、あ、分かりました。法人化して案件が増えちゃったからそっちで今かかりきりになってるんですね。そっちもやりつつでもやっぱ楽しみにしてくださる方が多少いてくれたらいいな。いや、いますよそりゃ。あとカンボジアでもう一回作品撮りたいなってね、今まだ構想にあって、あ、もう並行してなんかやりたいなと。もうカンボジア好きすぎて、やっぱり好きすぎて一回その地雷時々やって別の国行こうと思ったんですけど、やっぱりカンボジアもウガンダがかわいそうになっちゃうから。カンボジアのその地雷取ったのも5年前とかなんで、はい、自分のやりたいこととかも技術もアップデートされてるんで、うんうん、もっと違う形で出せると、今やれることをちょっと、うん、作品にしたいな。今後どういうことをしたいのかなっていうところをお聞きしたいなと思ってて、やっぱり今まだ一人なんで、うんうんうん、仲間を作ってチームとして会社を大きくしていきたい。でその反面海外でやってた作品作りっていうのは会社としてガンガンやっていきたいなっていうのがあって、うんうんうん、もしかしたら企業のとかの PR とか、まあ、アフリカとかアジアとかで撮るっていう機会は今後増えるかもしれないですよね、うん、もしかしたら。そのきっかけになる作品作りをより極めてずっとやっていきたいなと思うんですね。まあそうっすよね、なかなかできないからな概要欄にはホームページ載せておきますんで。いや、めちゃくちゃ綺麗でした。思いを持った方がいれば映像制作そこまで分かんないって人でも、え、いいですか。全然全然。あ、じゃあ僕後から応募しようでも内田の現場結構厳しいです
結構怒るんだよあでもそっちの方が成長はできるかもしれないですよね、まあ、怒って逃げてった子も結構いるんではい、じゃあ本日はですね、まあ、ウガンダとかカンボジアで、はい、まあ、映像制作もしてて、まあ、今法人化をしている内田さんにお越しいただきました。この動画が面白いなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、じゃあ本日はありがとうございました。ありがとうございました。